松本さん、すごいこの空間に似合いますね。なんで？あ、銀河 M 出てるやん。すごいな。かっこいい。オーダー。お邪魔します。もう高級なクラブやね。完全に。高級クラブやん。ヤバ包丁。これ何の包丁これは。ちょっと出刃の変形で。見てこれ。あ、これ握りやすそうやね。うわ、すごい。これよ、この何。こう書くのは分かるよ。ね、花とかやったらまだ分かるよ。のとかつとか。これをどうしてんのこの。これは何、土壌さばきやってこれ。土壌じゃない。要望って言われて。ナイフギャラリーっていうコンセプトでやってるんで、うんうんうん、まあ、いろんな包丁見れるような、はいはいはい、決められた包丁だけじゃなくて、うん、まあ、ここだけのオリジナルの組み合わせ、うんうん、ハンドルとブレードの、あー、そういう感じですかね。あのグランドシェフでこれ握らせてもらってるけど、この包丁のキレの凄さが分かんない。先輩の刃が作ってる、うん、このグランドシェフのスウェーデン包丁すごいよ。だからこれ桜掘ってんねや、すごいな。うわ、これみっちゃん咲く？すごいな。みっちゃんもともと何？修理の先生なんですか？いやいやいや、別にそんなことないよ。 G 隠れてるの分かります？これ G なの？これ、はい、G なんです。実は隠れてるんですよ、ある G が。誰も気づいてくれない。高いっていう字？そう、うん、高い。反対よ、だからこう見ない感じだから。こう回っていったら縦なんねや。やば。これ一本本のどれぐらいかかるの？40分ぐらい。こんなもん。ポツカとか言うんだと思った。早っ。はい、やっぱ集中力すごいですね。あ、そうなんや。もうポツカツカツって入んねや。これすごいな、クロコダイル。飾る棚もすごいね、小室さんこだわって、はい、あ、これね。そうそう、壁屋さんと。あ、あ、これ何作ったの？はい、特注なんだね。うん、暗いちょっと待って、すごいの見つけたけど、今。今すごいの見つけたけど、これすごいね。これも描きました。あ、このみちゃん。はい。来た。すげえな。あの漢字だけじゃなくて、読み打ってるのがすごいよね。でもこう、彫ってる時って手元見えなくて。見えないよね。もう感覚で。うん、そう、手に隠れるんですよね。あ、そう。日本に隠れるから。でもこれはでも日本初やねんの、ここまで来てんのは。いや、だって見たことないもん。家描いてんのとか、今のさ。湯飲みとかに描いてるのは。いやいや、湯飲みやで、湯飲みよ。いや、包丁によ。めっちゃ細かいやん、これ。やば。すごいね。あ、めっちゃかっこいいね。僕職人さんだ、これ使いたいね。やっぱこれが一番かっこいいな。これ一目惚れってありますよね、うん、これが一番かっこいい。めちゃくちゃかっこいい。あ、これ錆びないやつね、はい、めちゃくちゃかっこいいこれ。ここは何、また比較的あのお手頃なの。ほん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 、これから海外の人とかも、うん、来てくれるんじゃないかなと。あ、
厨房はこっちこっちだね。はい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 。食器もあるんですよ。血抜く人はここでできるよ。ここでしてあっちで例えばお寿司握るとか。あの一個だけどれかあのハンドルだけあの旧型のやつですぐ変えれるから。うん、ホースつけて。すべてができる。ここはトイレです。あ、ここはトイレ。はい、5匹の妖精がいるんです。あ、そういうことね。はい、また見つけてください。いらっしゃい。見つけたもん。うわ、なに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 、なに今の、怖っ。大丈夫です。超怖かった今。誰も当たってないのに。はあ、怪奇現象。あかんや、怪奇現象起こったら。もともとあの、空港のラウンジとかのイメージもあったんですよ。ああ、はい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 。ちょっとくつろいでもらう。うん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 。っていうのでちょっとこういう雰囲気。これでも刃物好きたまらんやろね。素晴らしい。ちょっとこういうちょっと特別感あるような空間を作りたかった。シェフを呼んでここでそのメンバーさんと一緒に食事会に、めっちゃいいね。さっきも言ったけどこのロゴがかっこいいもんね。このロゴが。ちゃんと来てるよ。ちょこれ普通に着れるからね。私結構これ結構スーパー行けないです。なんで？いやでも確かに俺自分でつもと好きって書いてあるよ、着らんもんね。楽しかったです。いろいろ話して。また来てください。また、うん、なんかイベントの時来たいな。あ、そうですね。うん、そこでまあなんかいろいろ。相本さんのそういうファンの人集めて ね交流会とかイベントがしたいな。そうね、イベントしよう。イベントそうで相本さんの魚をちょっとお寿司に行ってもらって、それがしたいな、ね、あそれが多分いいと思う。お寿司、うん、そうあの人でやりましょう。ありがとうございました。面白かった。見せてあげよう。めっちゃいい。ありがとうございました。また来ます。ありがとうございます。明るっ。